はい、皆さんこんにちは。イーストゴルフスクールの中村香織です。今日は夏のゴルフの気をつける点というか、ちょっとこう体力的にもしんどかったりとかもするので、その辺のお話をしようかなと思います。それではスタート。今日もよろしくお願いします。お願いします。梅雨明けが発表されて暑くなってきましたが、めちゃくちゃ暑いですね、はい、ただゴルフとしては、まあ、結構やられる方も多いと思うので、うん、今日は夏のゴルフの対策について教えてください。はい、じゃあ私の夏の対策としては絶対に長袖を着ます。なんでかっていうと、私ちょっと皮膚が弱くて、ちょっと紫外線アレルギーというか過敏症なので、一部すごいもう腫れ上がっちゃうんですよね。皮膚の弱いところとか首とか、なるべく火に当たらないようにします。長袖を着る。で、まあ、スカートだったらこの膝の裏とかが焼けないように靴下を履いて防いでます。あともう一つは間違いなく水分、これ絶対ですよね。水分とあと塩分必ず取ること。今すごいいいのが売られてある、ほらタブレット、タブレット、あれめちゃくちゃ有効なんで、カラスに持ってかれないようにカバンの中にちゃんと入れて、あのラウンドに行ってもらえたらなと思います。ちなみに水分は1ラウンドでどのぐらい取られますか？私少ない方なんですけど、多分 1.5 とか 1.5 リットル、めっちゃ少ないと思う。で飲めないんですよ、多分汗かかない、もともとあんまり汗かかなくって飲めなくって、これはね本当にねダメだって言われました。大体じゃあ他の女子プロだとどのぐらい飲まれてる？2、3リットルぐらい取るんじゃないですかね、みんな。それぐらい意識して取ってください。塩分もその例えば塩分のタブレットとかを、あれ何個くらいがいいんだろう、まあ、なんか裏とかに書いてあったりします。書いてあるのかな。ハーフで、でも1個じゃ足りない、ハーフで1個ぐらい、ちょっと気がついた時に、まあ取るように、取るように、うん、ですね。あとは日傘、日傘はなるべく差しましょう。こう男性だから恥ずかしいとかって言ってね、差さない人いるんですけど、絶対差した方がいいですから。もうねめっちゃ違います。直射日光をね、こう頭に、もうあれはもう本当危険なんで、とにかく日傘を差して日差しをこう直に浴びないように絶対やってください、日傘。あ、そう、睡眠も忘れた。睡眠大事です。睡眠と、はい、熱中症っていうのは多分比例します。睡眠時間が短いと熱中症になる確率はめちゃくちゃ高くなります。なので睡眠はしっかり8時間取りましょう。8時間寝れますか？寝れると思います。寝てくださいよく寝るための工夫とかってされてるんですか？よく寝るための工夫は、マットレス持ってってましたね、試合の時は。マットレスと枕、枕めっちゃ大事で、私高い枕寝れないんですよ。でもいつもホテルが変わるじゃないですか、試合ごとに。でホテル、枕、このホテルの枕ダメだなとかってあるんですよね。でマットレスも、私腰痛持ちなんで、もともと腰痛持ちなんで、ゴルフする前から。なのでやっぱりそこをこう妥協するとすぐぎっくり腰になっちゃうんですよね。だからもうマットレスと枕っていうのはいつも持参でホテル泊まってました。でここのマットレス大丈夫だなっていう時は持ってかないんですけど、基本的にはやっぱそのセットは絶対持っていくっていうのと、あと冷房かけない人いるでしょ。あれはね絶対かけた方がいいんですよ。かけた方がいい、かけた方がいい。除湿とか冷房の温度高め、ちょっと高めにして寝た方が絶対いいです。もうね脱水、寝てる間に脱水しちゃうんで、あんまりね、もう最近の暑さ過酷じゃないですか、
夜も過酷です。なのでもうちょっとね電気代がかかっちゃいますけど、もう自分の健康を守るために弱にして寝る、冷房を弱にして寝る、絶対やってください。ということで今回は、夏の対策法、一つ目は長袖を着る、二つ目が水分補給と塩分補給、三つ目が日傘を差す、四つ目が睡眠です。皆さんこれ全部ちゃんとやって夏のゴルフに備えてもらえればと思います。それではまた次の動画で、さようなら。